가장 좋아하는 선생님 묘사하기. 문장은 4번 반복해서 들려줄 거예요. 편하게 듣고 따라 해보세요. 제가 가장 좋아했던 선생님은 고등학교 영어 선생님이셨던 존슨 선생님이셨어요. 私の一番好きな先生は、高校の英語教師だったジョンソン先生です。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 그녀는 가장 지루한 주제조차도 흥미롭게 만드는 재주가 있었어요. 彼女は、どんなに退屈な話題でも、面白くする才能がありました。彼女は、どんなに退屈な話題でも、面白くする才能がありました。彼女はどんなに退屈な話題でも面白くする才能がありました。彼女はどんなに退屈な話題でも面白くする才能がありました。그녀는 항상 우리에게 비판적으로 생각하고 자신의 의견을 표현하도록 격려해 주셨어요. 彼女はいつも批判的に考え、私たち自身の意見を表現するように励ましてくれました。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 창의적인 프로젝트와 그룹 토론으로 학습을 재미있게 만들어 주셨어요. 彼女は創造的なプロジェクトやグループディスカッションを通して学習を楽しいものにしてくれました。彼女は創造的なプロジェクトやグループディスカッションを通して学習を楽しいものにしてくれました。彼女は創造的なプロジェクトやグループディスカッションを通して学習を楽しいものにしてくれました。彼女は創造的なプロジェクトやグループディスカッションを通して学習を楽しいものにしてくれました。그녀는 진심으로 학생들과 그들의 성공에 관심을 가졌어요. 彼女は生徒と彼らの成功を心から気にかけていました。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 그녀는 추가적인 도움이나 지침을 위해 항상 곁에 있어 주셨어요. 彼女はいつも追加の支援や指導が必要な時にはいつでも対応してくれました。
彼女はいつも追加の支援や指導が必要な時にはいつでも対応してくれました。彼女はいつも追加の支援や指導が必要な時にはいつでも対応してくれました。彼女はいつも追加の支援や指導が必要な時にはいつでも対応してくれました。그녀는 우리에게 영어뿐만 아니라 인생에 대해서도 가르쳐 주셨어요. 彼女は私たちに英語だけでなく人生についても教えてくれました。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 저는 아직도 그녀의 조언과 가르침을 기억하고 있어요. 彼女の助言や教えは今でも覚えています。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 그녀는 저에게 제 열정을 추구하고 꿈을 포기하지 않도록 영감을 주셨어요. 彼女は自分の情熱を追求し、夢を決して諦めないようにと私を勇気づけてくれました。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 그녀는 제 삶에 오래도록 지속될 영향을 주었어요. 彼女は私の人生に永続的な影響を与えてくれました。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 복습 시간이에요. 제가 가장 좋아했던 선생님은 고등학교 영어 선생님이셨던 존슨 선생님이셨어요. 私の一番好きな先生は高校の英語教師だったジョンソン先生です。私の一番好きな先生は高校の英語教師だったジョンソン先生です。그녀는 가장 지루한 주제조차도 흥미롭게 만드는 재주가 있었어요. 彼女はどんなに退屈な話題でも面白くする才能がありました。彼女はどんなに退屈な話題でも面白くする才能がありました。그녀는 항상 우리에게 비판적으로 생각하고 자신의 의견을 표현하도록 격려해 주셨어요. 彼女はいつも批判的に考え、
私たち自身の意見を表現するように励ましてくれました。彼女はいつも批判的に考え、私たち自身の意見を表現するように励ましてくれました。창의적인 프로젝트와 그룹 토론으로 학습을 재미있게 만들어주셨어요. 彼女は創造的なプロジェクトやグループディスカッションを通して学習を楽しいものにしてくれました。彼女は創造的なプロジェクトやグループディスカッションを通して学習を楽しいものにしてくれました。그녀는 진심으로 학생들과 그들의 성공에 관심을 가졌어요. 彼女は生徒と彼らの成功を心から気にかけていました。彼女は生徒と彼らの成功を心から気にかけていました。그녀는 추가적인 도움이나 지침을 위해 항상 곁에 있어 주셨어요. 彼女はいつも追加の支援や指導が必要な時にはいつでも対応してくれました。彼女はいつも追加の支援や指導が必要な時にはいつでも対応してくれました。그녀는 우리에게 영어뿐만 아니라 인생에 대해서도 가르쳐 주셨어요. 彼女は私たちに英語だけでなく人生についても教えてくれました。彼女は私たちに英語だけでなく人生についても教えてくれました。저는 아직도 그녀의 조언과 가르침을 기억하고 있어요. 彼女の助言や教えは今でも覚えています。彼女の助言や教えは今でも覚えています。그녀는 저에게 제 열정을 추구하고 꿈을 포기하지 않도록 영감을 주셨어요. 彼女は自分の情熱を追求し、夢を決して諦めないようにと私を勇気づけてくれました。彼女は自分の情熱を追求し、夢を決して諦めないようにと私を勇気づけてくれました。그녀는 제 삶에 오래도록 지속될 영향을 주었어요. 彼女は私の人生に永続的な影響を与えてくれました。彼女は私の人生に永続的な影響を与えてくれました。